天気だ。いい天気だね。最高じゃないちょっと、うん。今回もちょっと雲一つないっていうやつじゃない。そうだね。今までじゃ一番怖かったのって何かある？一番怖かったの？うん。鹿。ああ鹿。おお。まあ何回か出てきてるからな、うん、自分の前にも出てきた。そう、自分の前にも出てきた。おお。小口川のところで、うん、鹿出てきて、これでこけた鹿マジで。ああ、なこけて帰って、おお、こけて帰ってきた時な。あとは通し道だ。鹿が目の前にいてさ、うん、マジか。おっかねえ。まあ無事だったから笑ってられるけどな、当たったら最悪だぜ。本当だね。あと怖かったことは、カーブを曲がったら砂が出て、うん、それも転んだ。転んではないけど、うん、やっとしなった。おお、それはそれだ。てか道になった方に逃げるっていうのが。ああ、なるほど。じゃあちょっとここでオープニングを撮ります。はい、今日はですね、うちの息子と一緒に今年最後の親子ツーリングということで鬼ヶ島へ行こうと思います。鬼ヶ島って言っても、これはお店の名前で、実はそこでお昼を食べるんで、エビフライのでっかいのとか、あと海鮮とか肉料理なんかも食べれるっていうお店なんで、ちょっと名前だけ聞くとなんだろうって思っちゃうけど、実はお昼を食べに行こうかなということで、今向かっているところです。紅葉がさ、一緒に見られるところがある。だから桜と紅葉なんて、まあ普通だったらさ、全然違う季節だから。あー、雪や。雪がある。雪というか霜というか。おー、じゃあちょっと気をつけてゆっくり行こうか。富士山も綺麗だし、これが今年最後のツーリングになるのかな。でもなんかちょっと危ねえな。危ねえからお父さん先行くか。左からそのまま抜いてくぞ。いいよ。危険箇所があったら言うからよ。いいよ。左な。いいよ。抜けたとこで待ってるからさ。いいよ。よいしょ。OK。 じゃあベンチの後ろ行くか。あ、前で入れてくれた。優しい。優しいね。うん。普段人に優しいから、やっぱ優しくしてもらえるんだ。なるほど。それで、そういうことだ。そういうことだな。はい。アヒル隊長のプロペラが、フル回転してるぞ。持ってかなきゃいけない。泣くよ。そしたらもう今日中止にして、そのまま二輪館へ行って買い直す。ゴーゴー。おお、雪がすごいな、こんな下まで。
あ、鬼ヶ島ってあるな。ついちゃった、これだよ。おお、これか。お疲れ様でした。早く着きすぎたな。早く着きすぎたけど、あと10分バカだからさ。グループインターコムが接続されました。つまった、よし。はあ、食った。はあ、よし、行くぞい。右だ。はいよ。あー、ごちそうさま。ごちそうさま。うまかった。あー、腹を持てよ。はあ、うわー、マジか、このおじいさん危ねえな。大丈夫、あそこ。おじさん、だったら走ってもハーレーさんたち気持ちいいと思うんだよね。そうだね、いいと駅寄る？いや。大丈夫？うん。
らず箱根っつうところはやっぱ人がすごいな。またこの辺だよな、せいぜいな。うわ、綺麗だね。カーブきついぞ、気をつけろ。はいよ。いっぱい止まってんな。